も明日持ってきてもらいます。はい、ウニです。ダメでもまだできました。中トロご注文のお客様。あ、はい。はい、漬けまぐろ。あといくらのお客様。はい、いくらまぐろ。あといくらです。あといくらまぐろですか。いくら言われたいかな。はい、どうもありがとう。ありがとうございます。